これだけあっても使える機械はほんの一部さ。見て見て、こっちはまるで新品だ。慌てるな、足元に気をつけて。大丈夫。まずい。え、あ、逃げろ。ロボット山か。あの兄弟に話を聞いてみよう。何か知っておるかもしれぬしな。はい、ということでね、ニアレプリカントやっていくわけなんですけど、パート13かな、これ違ったらすいません。なんか冒頭今すごいシーン見たんですけど。やあ、いらっしゃい。弟の方か、久しぶりだな。兄さんは元気か。実は4年前に事故で。そうであったか。悪いことを聞いたな。いいんです、ちょっと聞きたいことがある。何ですか？この辺りで魔物の話を聞いたことはないか。しかも普通のやつじゃなく、巨大だったり強力な魔物なんだけど。そういうのが出たとは聞いていませんね。僕はロボットを倒すことだけが生きがいですから。そうか、ならいい。それじゃあな。あ、ちょっと待ってください。なんだ？実は強力な武器を手に入れたんです。あなたなら扱えると思うんですけど。しかし見たところ壊れておるようだ。ええ、刃の部分が随分傷んでいるので、そのままでは威力を発揮できないんです。直せるのか？はい、素材さえあれば。なら素材を取ってくるよ。よかった。捨ててしまうにはもったいなくて、必要な素材は形状記憶合金です。地下2階にいる大型の敵からしか取れないので気をつけてくださいね。あと、こちらが地下2階に行くためのパスコードです。エレベーターで使用してください。わかった。自分の楽しみは後回しにして、兄はそれで幸せだったのか。弟が笑ってくれたり喜んでくれるだけで幸せなんだ。それが兄ちゃんってやつ。ということでね、やっていきましょう。地下2階入ったんで。ああ、出てきた。これ爆弾はないんかな。こうか。これあんま強くないのかな。あー、なるほど。こういうことか。
この扉は壊れていて開かない。適当に積んでるからね、道が合ってんのかな。あ、爆弾がいるっぽいな。これは何に使うの。危ない危ない危ない。あ、落ちた落ちた。怖いね。あ、危ねえ。気をつけんとね。これでやった方が早いな。で、あら、どっかついた。てててて、死ぬ。いてて、すげえこいつら、数が多いとやっぱ厄介ですね。もう薬草も出ないからね。ん？何？うわ、なんだこれ。うわ、なんか出てきた。え、これ兄を殺したロボットじゃないよね。違うよね。なんか似てるけど。だったら危ない。勝った。これはいい素材ですね。早速武器の強化を行いますよ。わがままに付き合ってもらったので今回は無料でいいですよ。これはちょっと時間がかかりそうですね。完成したらお手紙で連絡させてもらいますよ。ありがとう、助かるよ。さてどうする。武器の修理には時間がかかるようだが、
魔王の正体について何か新たな情報が見つかったかもしれない。一旦村に戻ろう。分かった。ポポルさん、魔王の城の鍵の情報は何か分かりましたか？そうそう、ちょうどそのことで話したいことがあったの。崖の村は分かるわよね？ああ、あの憂鬱な者どもの陰気な村か。それが最近はそうでもないらしいわ。崖の村の村長からの手紙よ。にえ、魔王の城の鍵の名前が。そうね、各村の村長に問い合わせてみたの。すごい、さすがポポロさん。しかし、なんだか都合が良すぎはしないか。ええ、どういうこと？あれだけ閉鎖的だった村人が商売を始めた。その上、魔王の城の鍵の情報まで教えると。ちょっと危険な感じがするわね。気にしすぎさ。それに危険でも構わない。待っているだけじゃヨナは戻っては来ない。それに魔物がいたら皆殺しにすればいいだけだ。そう、分かったわ。気をつけてね。まずは村長の家を訪ねてみるといいわ。よし、じゃあちょっと村長の家行ってみましょう、ね、はい、ということでね、崖の村に着いたので今から村長のね、とこに行きたいと思います。はい、ということでね、村長のとこに着きましたね。俺たち、ポポルさんの村から来ました。もうダメだ。手紙の件についてお話を聞きたいんです。この村はおしまいだ。こういう陰気な輩であったな。村長、だってあなたが手紙を出してくれたんですよね。知らない。手紙など知らない。どういうことだ？他の者に聞いてみた方が早そうだな。村の者に聞き込みをしてみよう。聞き込みをちょっとしてみよう。村はもうおしまいなんだ。なんで？やだよ、怖いよ。こっちに人がいるから聞いてみようか。手紙か。聞いたことあるような。知ってるの？ないような。どっちなのだ？ところであんたはカイネさんの友達かい？そうだ。噂には聞いてるよ。魔物狩りをしているんだって。しかも、この村の魔物も全滅できるものならしておきたいところだが。そうか、全滅か。全滅、全滅、全滅、全滅。分かっておる。やば、魔物だ。罠か。見ろ、我の危惧した通りだ。わあ、敵だったか。あ、でも人間の人もいたな。油断するな、他にもいるはずだぞ。帰りが遅いから迎えに来たぞ。おお、ありがとう。祭りになってしまったものでな。私も参加させてもらおう。
頼む。ペーさんの村の人たちを魔物に乗っ取られてます。でも全員じゃない、人間も混じってる。人間倒すのはちょっとあれだよね、かわいそうだよね。ああ、やばい。カイネ。お前たちさえいなければ、全部うまくいってたんだ。カイネ、立って急いで。誰が人間なんだ。こちらで村人が襲われておる。くっそ。くそ。カイネ、起きてくれ。目を覚ませ。エミール、カイネを頼んだ。俺はあっちを片付ける。わかりました。一人で行くしかないかも。そんな武器なんて下ろして。お願いだから。黒い渦は一体なんだこれ。なんだろうね。俺たちは魔物じゃない。助けてくれ。
奴らを倒せ。こいつらを倒す。魔法で。もういや、誰にも会いたくない。おお、威力高。なのまで魔物だというのか。村人たちが巻き込まれたんだ。いや、嫌です。このままじゃ僕たち村のみんなを。そんなの嫌だ。これどうやって倒したらいいんだこいつ。球体の中心から何かを感じるぞ。あ、こういうことか。これちょっとじゃあアビリティ変えた方がいいね。黒の手からこれかな。あ、待って、これダメだ、早よ。あの目の中心から魔力を感じるぞ。回復回復。ちゃんと見えるときにこう。奴らはもはや魔物なのだ。周囲の触手は魔法を弾くようだな。いい。これしときゃ無敵じゃない？っていうか
あー、くそ。で、こうして。あ、あ。なんという素早さだ。そう、狙いづらいな。また来た。小物をいくら倒したところで本体を倒すことはできぬぞ。そうなんだよね。こちらがちょっと邪魔してくるんだよな。中心に魔力を集中させよう。すげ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 。オッケー、来た。なんか攻撃パターン変わった。弱点が裏に集まっておるぞ。高い場所から攻撃せよ。お、すごいこれ。僕がこいつを釘付けにします。エミール、エミール、ここは僕が食い止めます。今なら あいつを後ろから狙うことができるはず。倒してください。オッケーオッケーオッケー、分かった。お願いします。ここはエミールに任せて奴の後ろに回り込むぞ。エミールも強くなったな。カイには寝たまんまだしな。今下からでは狙えん。もっと近づくのだ。HP がまずい。慎重に奴の目を狙え。まだですか。こうして、魔法はないんだよな。で、貯める。
これやばいね。このままだと持ちそうにありません。もがき。逃げたぞ。少し休んだらそちらに向かいます。わかった。エミール、あまり無理をするな。奴の生命力は侮れぬということだ。狙えんな。OK、 連弾命中。よかった、あれつけといて。あ、目が移動した。あ、なんか勝った。おい、もうやめろ、エミール。エミール。いいな、エミールはおらぬ。ここにあるは最強兵器の本能のみ。
皆さん、ごめんなさい。僕のせいで罪のない人まで。けどエミールは俺たちを救ってくれたじゃないか。エミールがいなければ俺たちは死んでたよ。ありがとう。でも僕いいんだ。もう振り向くな。はい、ということで今日は、ここら辺で終わりたいと思います。まあ村の人みんな亡くなったんですけど、主人公たちがね、代わりに生き延びたということで、これから先どうなるのかね、ちょっと見ものなんですけど、次回に続きたいと思います。